うわー、本当だね。青ケース、あ、これ軽いな。軽石になっちゃってるね、もスカスカ。う。でも、青いケースデガンだね。やっぱここ何までか来出るそうだと、ね。なんかちょっと。さあ、行きましょう。寝てんのか。テントウムシだね。1個だけどさ。あ、これはすごいぞ。すごくない？きれいじゃない？綺ものすごく。ここ急になんか青いケースデガンがさ、麗。ものす灰ごがくきてれいるな状か。態でさ。すごい綺麗。そういう特徴だね、ここは。はあ。何これ。ケースデガン劣化してんだな。面白いね。あらま、泥岩の層が 面白いね、これ。ケース泥岩だ。こんなんなってんだな。それでこれの間にいろんな層ができるんだ。メノウの層ができたり。これ貴重だね。ああ、ダメだ、気になる。これ何これ。トルマリンか。ぽいね。トルマリンと石英の。わ、これ気になるな。結構強烈だよ。光るね。でかいな。ちょっと待てよ。うわ、でかいな。なんでこんな。ジャスパーじゃないよね、これ。違うな。でも綺麗だな、これ。泥岩層が出てるね。ここずっと一体出てるね、今。これがジャスパーとかメノを作るのかな。ここら辺一体出てるね。そういう地層なんかもな。して、あー、すごい質がいいですね、こら。ガラス質みたいにピカッとしてるとこあるでしょ。やべえな、これ。今までない、ちょっと。今までない、こんな。なんかしかもこれ茶色ジャスパーだね。そこの茶色赤部分と、もジャスだよ、これは。強烈。 すごいね、これ。うわ、ちょっとこれはふつふつとくるものがあるね。すごいよ、すごい。あるね。ありゃー、だからさ、うわ、ちょっと待って、何これ。いや、これケース泥岩なんだろうけど、ここのさ、僕もさっき拾ったんだけど、青のケース泥岩、ちょっと普通じゃないよね。見して。これはここがすごく綺麗。あら、これもでも青のケース泥岩だよ。
そのこの下流に行ってもさ、ん。青のケイスデガンはあるんあるだけね。ど、ここのはもうちょっとなんかレベルが違うね。飛んだ飛んだ。飛んだ。ああ、そうだったんだ。